岩熊は社内で女性とキスをしている様子を週刊誌に撮られて不倫が発覚した。この不倫相手をテレビ側が奥さんの義理の妹と誤って報道してさらに話題になった。奥さんの父親はプロ野球のコーチであり、当時プロ未勝利の岩熊を見込んで結婚を了承した。岩熊は家族でオールスター前のパレードに出席したり、グラブに家族の名前を入れている。岩熊の長女は国指定の難病だったが15歳の時に完治した。